お前これって、うん、もしかしてこれあれじゃん、え、まあ、これ石だよ。なんか久しぶりに俺のマインクラフトの勘が、てかちょっと待って、何、僕のアイテム欄にすごいアイテムありますよ。なになになに、見たことないアイテム、なになに、石だよ。お前まだやる気なのね。ねえ、なにや、なに、え、そんなそのネタ好きなの。え、いや、いやちょっとあの洞窟出たらやろうってずっと考えてたのに。え、待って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 、はい、え、ちょっと俺のアイテム欄にもなんかすごいのあったんだけど、なに、え、すごい、マジ、え、なに、やだよ、あ、もらうね。あ、しんがくん、しんがくん、はい、すごいのあったよ。すごいの、うん、俺が持ってたよ。大丈夫？アイテム。いやー、まだちょっと他のせっかくクロナーさんにもらった靴が見つからないです。あー。いやいやいや、あーだよ、こっちが。ちょっと待って。そう、ちょっと不意打ちすぎて。スパン長くないですか？なんかあった。ええー。長い時間をかけてのこの温めてきた、温めてきたボケ、いつの間に拾ったんだろうか。すげえ温まってるわ、かなり温めましたね。あれでもあれなんだ、ん、あ、二つなんか井戸、井戸となんか変なのがある、なんだこれ、入れるんですか、入れる、下に何かあるとか？ありそうですね。なんか木ブロックがたくさん並んでる。え、なんもないですよ。いや、あった。何ここ、洞窟だけど。普通に洞窟ってるよ。ただ繋がってただけ。イエス。イエスマン。何今の舌打ちは。え、しんゆう、この中に何かあるかも。もしかしたら。なんだろう。ちょ、土が壊せない。よし。しゅねやゆくん。それ何で塞いでやる、あると思う？よし、した。お！何？僕のアイテム欄に見たことないアイテムがある。何？何？どうした？何があったん？あ、どうしよう。で、まさか石とか言わないよ。あ、まあ、石とは言わないよ。え？かね。いや、まさか石とか言わないよね。もちろん。ね。まさか石とか言わない。だって新しいアイテムだもんね。まあ、うん、あの、黄昏の森の新しいアイテムなんだろうね。いや、もう楽しみだな、なんだろう。難しい、見たことないアイテムなんだろうね。見たことないアイテムなんだろう。石石石。この井戸の中なんかあんのかな。あんまなかったです。嘘。行けよ。もう一回大木登ってみる？うん。あ、いやそんな持つかもわかんないのに。ちょっと待って、もうこれ潜り進むしかないじゃないですか。あれ、なんか銃になんかめっちゃ動きすぎじゃない？あの人あれ。すごい、名前がすごい自由に動いてる。え、どうし、なんで、え、この下に何かある？洞窟あったの？ようやっと来たか。わしが水に入ってから水の世界では60年が経っておる。
毎回世界作ってくれてる。こいつ毎回世界作るんだけど。僕が無言になってたら言おうとしてるなっていうことで。あ、察せと。はい。なるほどね。あ、この衣装何？あ、みんなどんどんどこ行くの？これでも、中来ても別に、特にですね。なんか、一度探索した場所っぽい。ですかね。マインクラフターの日常。あ、ちょっと待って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 、なになになに、ちょっと待って、俺のアイテムの中に知らない、なんかアイテムがある。困ったの。ちょっとそれはすごいな。ちょっと待って待って、ちょやばいやばいやばい、なんだろう。え、まさか石じゃないですよ。石じゃない。え、なになになに、ちょっとまじ、さっき見つけたんだけど、はい、土だよ。俺もさっきね、すごい安全に入れたんだよ。なるほど。やばいよ、マジで。え、これは滅多にないかもしれない。雪だよ。え、なん、え、てか、ほとんど、え、雪場もあります？ないよ、取ってきた。家から。準備され、もうほら、ネタ準備して仕込んでる。あ、死神くんもなんか見つかりそう？もしかして。アイテム欄の中から。見つかりそう？なんか。ねえ。見つかりそう？ようやっと来よったか。わしが雪の上に立ってからすでに雪の上では60年経っておる。お前その歌に。なんだお前、いくつなのね。死ぬ海にも3年みたいな。死神くん、まずさすがの森のとこに来て60年経ってるんでしょ。さらにさ、水の先井戸の中入ってさ、60年でしょ。で、この雪の上に立って60年ってさ、そうやな、180年まで経ってるんですよ。キリやばいよ。いや、それはそこら辺の、まあ、矛盾は僕が死神だからっていうことで許してもらっていいですかね。なるほどね。はい。ペイントさんにはできないネタっていうことですよね。俺できるよ。え？ようやっと来た。わしが、この土の上に立って、すでに、10秒ぐらい経過して。そのまんまじゃねえか。ちょっともう、一発芸考えるんじゃなくて、黄昏の森にね、実況していきましょうよ、うん、そうそう、ちゃんとね、見なきゃ。せっかく新しい世界に来てるのに、うん、やってること一緒だからな。でもなんもないんだよね。うん、はい、さっきのお城がやっぱりすごいお城行きたい、インパクト強かったですね。でもなんか壊しても入れなかったからな。また山、これ同じ山？うん、ノリは一緒っぽいですよね。この中になんかあるのか、じゃあいつも、毎回。つまりは、行ってみる価値はある。もしかしたらチェストあるかもしれない。これ新アイテムまた見つかるかもしれないよ。確かにね、アイテムどんどんもらっていかないと。うん。あった！やばい、気をつけてみんな、気をつけて。やばいよ。気をつけて。まあ、なんかちょっと違うかも。広い、今回は。お、火星しますか？ちょ、火星して、マジやばい、死ぬ。あ、俺も、その前に死ぬ。お前、その前に死ぬ。あ、そう。どうしよう。待て、ちょっと。壊す。やばい。なんかちょっと固まってる。敵が。え、固まってる、敵が。オッケー。なんとか、なんか倒してる。なんかすごい弓矢の音がする。ちょっと連射してた。チェスト見ていいですか？はいはい。でも見ていきますね、たくさんあるんで。はい、あ、マグネットがある、また。俺マグネット。もう一つ見ますよ。あ、また俺マグネットがある。こんな感じですかね。ん？
クマさんにアイテム今出してたんですけど、うん、あ、ピッケルがない。あ、ピッケル今ね、 あります。 鉄ピッケル新しいのでゲットしてくれる人いる。いち Hey, hey, what's up? What's up? What's up? え、じゃあさ、みんなやっていいよ。マグネット、俺マグネット。次誰やる？じゃあ僕やります。はい。これは別に砂利とかに向けてやってる。砂利いいんじゃない？わかんないけど。ぐーって引っ張って、パッて離すだけ。で、これマグネット！鉄か。これはもう、あれだよ、運があるよ。こうなんか試されるよ。うん。運だけに今、運って答えた？ねえ。関係ないよ。何が関係ない。運だけに運って答えた今。この野郎この野郎この野郎シャレてやがるぜ。シャレてやがるぜ。え、なんか光ってるこれ。なんか光ってるこれ。殺さない。ホタル。あ、殺さない。え、クロマさんじゃあやってくださいよ。ある？俺マグネット、僕もうないですね。あ、壊れちゃったか。じゃあこれどうぞ。クルマさんやってください。好きな場所行ってやっちゃってください。いや、上はない。そう、弓矢じゃないからね。いつもの感じで。あ、でもいつもの感じのおかげでインスピレーションが働いて。なるほどなるほど。今探してんだ。あ、すごい探してる感じがしてる。チカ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 してる。サーチしてる。あ、ちょっとすごいもの期待していいんじゃないですか。かっこいい。あ、来て、あ、上来て、あ、来た、お、来た、来たかな。お、あれ今もこれなかったっていう。あ、誰だ。あ、待って待って、来てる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 ぞ。レーダーに狂いはないはずだ。お、レーダーに狂いはない。何が来る一体。クマさんパワーで一体何が？ん？ん？あれ？あれ？何も音だっけ？あ、クロノさんパワーで、ま、ちょ、やばいやばいやばい、クロノさん察知してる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 。あ、来てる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 。今までの全部過程で探してる過程だったんですよ。あ、今ビンビン来てる来てる。おい、来てる来てる来てる。最後に最後に最後の最後の最後で。